私のチャンネルへようこそ JBN ワンビュー。今年の NHK 紅白歌合戦は、裏ではすでにお祭り騒ぎ、で、中森明菜、松田聖子ら目のアーティストが出場する予定だそうです。例年この時期になると大晦日の紅白歌合戦の出場者が話題になります。いつもなら目玉になるアーティスト探しに苦戦している状況ですが、今年は少々様子が違うんです。昨年の紅白は目玉歌手が不在だった上、若年層を取り込もうと若者に人気に歌手を多く投入し、過去最低の視聴率をマークしていた。年内いっぱいで歌手活動を休業する郡川清さんのラストステージとなるだけに期待度は大きい。純烈も今のメンバーでの最後のステージとなります。ダチョウ倶楽部とのコラボの可能性もあり、また昨年盛り上がった松平健さんの松健サンバも期待されていて、紅白の舞台裏はすでにお祭りムードです。前でスポーツ上記者。若者のテレビ離れに歯止めが効いておらず、今年も数字的な期待はできないと見られているが、満足度は上がりそうだ。こう明かすのはスポーツ上記者。今年は17年のディナーショーを最後に姿を見せていない中森明菜さんの復活が期待されています。出場するとなると、紅白は8年ぶり。また昨年、娘の神田沙也加さんの急逝を受け、出場を辞退した松田聖子さんも出場するでしょう。以下のようにネットワーク上に表示されるいくつかのコメント。個人的に名前を挙げるのであれば新沼謙治さんの出場を期待しています。歌のうまさは今の歌手に見習ってもらいたいくらい、歌の心を持っていますし、何と言ってもうまい歌手です。渋くなった年齢ですが若くて何を歌っているかわからない人の歌は正直、あまり聞きたいとは思いません。お祭りムード的なことも良いと思いますが、じっくりと歌のうまい人の歌を聞きたいです。中森、明菜、松田聖子が出演となれば、視聴率は上がるでしょうね。明菜さんは、ライブの放映での実績がありますし、聖子さんは、身内のご不幸で、昨年辞退した経緯があります。また、昭和歌謡が、ルーシュであることも後押しすると思います。代表的なお二人ですから。ただ、お二人とも、無理をせず、負担にならないならの出演なら、楽しみにしています。あくまでも個人的意見ですが中森、明菜、松田聖子、郡川清、純烈などを出演させても視聴率が伸びるとは全く思いません。NHK がこれで本当に舞台裏はお祭りムードであるならば、視聴者が求めている感覚とはかけ離れていると思います。すでに紅白はオワコン化しているので、紅白に分けずに何か歌番組を放送する、または無理に放送しなくても良いのではと思います。年末は YouTube などのネット放送も生で色々な配信があるので、若者はまず見ないでしょう。あなたはどうですか？この問題についてどう思いますか？丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。最後まで読んでいただきありがとうございました。